ミスタ。ごめんなさい。失礼。ごめん。危ね。はい。あんたたちめっちゃ喋るやん。はい。ごめん、失礼。おしとやかにくしゃみする予定だったんだけど。コホン。さあ、ここはゲッツーシフトを敷きます。やべえ、くしゃみが。よし。いけ。こんな感じなのか？なんて読むのこれ？何話みたいだ。よいしょ。ソリ。やべ。はい。ソリ。いや、くしゃみが。めっちゃくしゃみ出ちゃった。さあどこだ？来た。ああ。よし。ガッハッハ。ごめんなさい。ごめんなさい。BGM がお正月っぽいです。はい。